やあやあ皆の衆、今回は珍しくソシャゲやっていくわ。スマホのゲームだね。珍しくない？はい、ってことで初音ミクのゲームやっていくわ。今めちゃくちゃ人気らしい。スマホのゲームといったらプロジェクト世界だよなみたいな知らんけど、もう一つも長続きしてないんだねソシャゲ。これでばっこりソシャゲに染まっていきたい。おお、すげえ。え、めちゃくちゃすごくない？ミクが普通に喋ってんだけど。めちゃくちゃ可愛いじゃん。おっと、こりゃみんなハマるわ。めちゃくちゃ可愛いじゃん。普通に喋ってるし。やばいやばいやばい。キルハ、とっても素敵な名前だね。お、初手から褒められたんだけど。ああ、めっちゃ見つめてくるし。うわあ、これで一緒に今からなんかストーリー進めていく感じ。君の世界のことは私もよく知ってるよ。お、なんか分岐出た、分岐。ここ一体、世界の狭間。急になんか、そして世界が生まれる場所。何世界って。お、僕の質問通りに世界はね、思いから生まれる不思議な場所。どういうこと？何、概念みたいな感じかな。ちょっと難しいんだけど、ミクさん、ね、私と一緒に歌ってみない？おー、早速歌ってくか。早速初音ミクと。めっちゃ動くじゃん。動くじゃん。あー、ちょっともうちょっと話したかったんだけど。なるほどね。長押しか。おー、いきなり始まった。いきなり始まったと。お、すげえ。後ろで普通に踊ってんだけど。普通に MMD のあの、普通に YouTube とかで見るやつが、後ろで流れてる。すげえ。え、これ普通にスマホのゲームだよな。いや、最近のソシャゲのゲーム、やばいよな。おい、完璧。23コンボって。これめっちゃいいんじゃない？ジャストで押して。おお、背景が気になってそれどころじゃないんだけど、めっちゃ綺麗じゃん。普通にぬるぬる動いてる。え、もう iPhone13 とかでやってくればよかった。iPhone13 だったらさ、120fps とか出るんだよね。うわぁ、ぬるぬるでやりたかった。どれにする曲？めっちゃあるんだけど。知ってる曲がいいな、とりあえず。なんかないかな。アライブ。なんか聞いたことあるけど。あ、ロキ知ってる？ロキ、これやるぜ。いや、大丈夫かな？いきなりちょっと難しそうな曲選んじゃったけど。おー、始まった。あ、やっぱ後ろで踊って、あ、ちょっと、知らないメンバーが後ろでギター弾いてんだけど、ミクもなんか、すごい コスプレしてる。あ、でも一人知ってるね。一人のなんか茶髪の人は、チュートリアル出てきたわ。おい。あ、でもこの難易度だったらいけるぞ。フルコン。フルコンで出したい一回。右上が HP ね。ミスったら減っちゃうみたい。で、左上がスコアみたいな。これいけるくない？普通に。え、余裕だった僕。音ゲーのセンスあるかもしれん。お、ちょっと、最後でおまけきた。おー、え、それでも C なんだ。もうちょっと難しい曲いこうぜ。なんか、うわ、めっちゃ知ってる曲ある、ここ。やばいやばい、めっちゃ知ってる曲ある。激アツじゃん。あ、でもこれ、できないのか。うわ、ローリングあるして。これできない。課金。うわ、これ買わないといけないのか、曲。これはもう買うしかないよね。ローリングある。めっちゃ効いたわ、これ。おー、やばい、早い。やばい、いきなり難易度高いかもしれん。クリアできないかもしれん、これ。ちょっと喋れねえよ、これ。さすがに。あ、やばい、ちょっと今ダメージからだ。だが、しかし、任せろ、スプラで鍛えたこの、動体視力を生かして、スプラでもっと速い敵を抜いたことから、よしよし。いや、上ピンが難しいわ。あの、上に弾くやつが。このピンクのやつ。ピンクのやつがめっちゃ難しいけど、あとはいけそう。このスライドも見えてきた。いや、ちょっとちっちゃいわ。ちっちゃいみんな。これスマホちっちゃいわ。iPad とかでやったらよかったから。だからここは結構行く。いや、序盤だけど。やっぱ知ってる曲だから、任せてほしい。いや、いいね。でも後ろで踊ってくれてないんだ。いや、踊ってるの見たかったな、ミクが。あ、でもなんか、ここなんか左下になんか勝手に入ってるけど、見れねえ。全然、ちょっと逆に邪魔になっちゃう。オッケー。マジ、1ミスも許す。やばいやばい、ミスってしまった。体力がやばい、これ。サビまで行きたい。ちょっと待って。耐えて。おしおし。読めて。あ、マジか。うわー、難しいな。めっちゃむずい。おー、すげえ。これ踊ってるわ、ちゃんと。おー、来た。この曲僕さ、めっちゃ話題になった後に僕知ったっていうね。中学の頃は割とボカロとか聞いてたんだけど、高校あたりからあんまり聞かなくなったよね、なんか。知んないけど。たまたま流れてこなくなったっていうのもあるんだけど、これ、ドナルドのマッドで知ったんだよね。ドナルドのマッドみんな知ってるから絶対伝わんないと思うんだけど。ちょっと待って、これ、実況とかさ、音ゲーしてる人いるんかな？めちゃくちゃむずくない？スマブラ並みになんか口が動かあー、今ミスっちゃった。上ピン見えなかったな。ちょっと慣れてきたぞ、この速さ。いや、これいけそう。
サビまでとりあえず行きたい。めっちゃ後ろ踊ってるよ。そっちに毎回目が行く。めっちゃぬるぬるに動いてる。かわいいね。え、これ男子が やるゲームなん、もしかして。男女共通のゲームかと思ったら、なんか男子がいっぱいやってそう。このかわいいキャラクターが踊ったらみんなインストする。おーしょしょ、上ピンでも慣れてきたぞ。ちょっと横にさ、判定があるっぽいよねこれ。あ、ちょっとくっそ、今ちょっと体力が徐々に減ってきてる。これ回復とかないの？なんかキャラクターの構成によって回復とかしないのかな。そういう要素もありそう。で、ガチャで強いキャラクターを当てたらめちゃめちゃ簡単にクリアできるとか、そんな感じかな。いやー、このシーンめっちゃ僕ドナルドのマットの映像が流れてくるんだけど。めちゃくちゃ僕ドナルドのマット好きなんだよね。ハンバーガー4つ分ぐらいかな。死ぬほど見てる。ここすごい、ここ好き、ここ好き。おー、なんか今爽快感やばかったな。いや、ミクちゃんのさ、衣装さっきのチュートリアルの時の服の方が可愛かったと思うんだけど、これ着せ替えとかあるんかな。よし、いや今の判断よかった。よしよしよし、これクリアできそうだな。残り HP280 いけるぞ。おお、すごい、ヘイのところがちゃんと原作を再現してた。すごいなこれ、ボカロ好きとかたまんないんじゃない。おっしゃっしゃ、ナイス。ゲームの曲とか ないっぽいね、こういう系のボカロメインみたいな。まあ、それそうか。オッケー、いやいいね、このノリ。いやこれちょっといけそう。知ってる曲はねクリアできそうな気がする。なんかでもこれダンスないんでね。あ、いかにもありそうな曲なんだけど、ダンスが。よしよし、いいねいいね。100コンボいた、とりあえず。いやちょっとミスってしまった。コンボの数字に目がいってしまった。で、後ろで喋ってるけどマジで。わかんない、なんか意味あんだ、掛け声があるけど。よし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 、なんかあれ話すタイミング難しいな、長押しので。黄色のやつと緑のやつの違いがわかんない。いや、いいね、乗ってきた。よしよしよし。いや、音楽に合わせて押した時が、おお。今の爽快感やばいな。あ、でもちょっと食らってるダメージ。まずいまずいまずい。でもこの曲短いじゃない、多分フルなんかな、わかんないけど。ゆい、あ、まだあるまだある。よしよし、ギターソロかっけえわ。よしよし、いや、いいんじゃない、やっぱ脳内視力がだんだん慣れつつあるわ。ちょっと次難しい曲いってみる、もっとめっちゃ難しいやついってみようぜ。よし、100ポイントいた、100ポイント。後ろでなんか喋ってるけど一切名前知らない、ミクしか知らないんだけど、ミクとあと レンとあともう一人金髪の女の子、名前忘れてたけど、あの露心誘拐を歌ってる女の子。露心誘拐めっちゃ好きなんだよね。あんまり、結構古い曲だと思うんだけど。よー、オッケー。ナイス。いや、これ爽快感あったな。早い曲好きかも。え、これでも C なんだ。めちゃくちゃ難易度高いじゃん。やっぱ全部オールクリアとか。うわ、めっちゃいろんな曲あんじゃん。無限にある。ほとんど知らない。やっべ。これ全部ミクの曲なんでしょ？わかんないわ。あ、でもここら辺のコラボ系の曲は知ってるわ。あ、でもこのプロセクを全部やったらミクの曲全部網羅できるってわけでしょ？ちょっと最後一曲やって終わるか。グッバイ宣言。カバーイラストになってる。うわ、ちょっと待って。書店で見せた。待って、これ難しいぞみんな。うわ、ちょっと待って。これ早いタイプだ。くっそ早いわ。やーばい。あ、すごいすごい、今のうまくない？さっき見した、もう画面の上側ギリギリ見て、それで判断していく。オッケー、もう手元は見てる場合じゃない。いや、くそ、スマホがちっちゃいわ。今手がでかくて当たんなかった。いや、これむずいわ。一応スマホ置いてやってるんだけど。オッケー。ここら辺はゆっくりだ。サビやべえぞ絶対これ。やばいやばい、サビ来る。これ耐えきれるか。やばい、いける、頑張れ。うわー、あ、でもそんなに速くない。うわ、今めっちゃ気持ちいい。あー、ちょっとピン連続できた。いやー、コンボが全然続かない。後ろもあんま喋ってないし、僕がミスしまくるから。うわ、やばい、終わったかもしれん。よし、耐えた、なんとか。オッケー。あとちょっと、これまだあるんかな、フルかな。あ、やべ、次、あー、まだあるかい。やーべ、これ次のサビ乗り切れるか、まずいかもしれん。あっ、おーっとっと、ここは大丈夫。なにそれ、そのうねね知らない。あー、くっそ、知らないの来た。え、なに今のうねね、ミミスわかんないな。あ、でも僕もこれハマるかもしれんわ。ソシャゲ勢の人と会話が合うようになるんじゃない。ははは、練習してきます。やーやー、みなの衆、今日はソシャゲやっていくわ。スマホのゲームだね。お、ははは、
すげえ、キャピキャピしてるめっちゃ。で、みんなこれ、好きなタイプと嫌いなタイプ分かれるんじゃない？もしかしたら抵抗がある人いっぱいいるかもしんないね。僕はちなみに、好きな側の人間。楽器店かなこれ。機材のチェック。あー、なんか、レンタルスタジオみたいな感じかな。僕も軽音部の時に行ったことあるわ。結構高いんだよね。1時間レンタルしただけで2000円ぐらい飛んだ気がする。まあね、機材はね、その分高いからね、しゃあないんだけど、学校空いてない日はそうやって練習してたわ。あ、僕ここでバイトしてるってことか。楽器店でバイト、なかなか粋じゃない。前にプロジェクト世界っていう初音ミクのゲームを実況したら、バンドリもやるべきだって言われて、早速インストールしたんだけど、どっちが難しいんだろうね、バンドリと初音ミク。前回の初音ミク、絶望的だったからさ、ここで挽回していきたい。すげえ。ポッピンパーティー。あ、これ知ってる？この5人組。メインのキャラクターだよね、このチームが。アニメ確かあったよね、バンドリのアニメ。僕見てないんだよな、見よっかなって思ったんだけど、なんか作画が 3D だったんだよね。それでちょっとやめちゃったんだけど、これを機に見てみようかな。おー、これいいね。真ん中の子可愛い気がする。黒髪で赤いメッシュっていうかな、がついてる。おしゃれじゃん。これもガチャで当てたりするのかな。ハマったらもう課金しまくりなんやろうな。パステルパレット。またなんか雰囲気違うの、さっきのこと。ゆるふわしてるわ。ハッピーワールド。あ、ハッピーワールドのこの真ん中の金髪の子も可愛いかもしれない。結構いろんなキャラ、なんか肥料君みたいにぬいぐるみが紛れ込んでんだけど、これも一人のチームなんかな。なんかドラグナイトでいたよね、そういう感じの DJ が。そんな感じのポジションかな。中身はまだ公開しませんみたいな。ロゼリア。え、これパリピ孔明みたいにいなかった？こんな感じの雰囲気。パリピ孔明になんか似たような雰囲気を感じるんだけど。なるほどね。まあ、知ってるんだけどね。僕友達がこのゲームやってて、なんとかやらせてもらったことあるんよね。結構難しかったイメージがあるけど、それも3年前の話なんだけど、このゲームさ、電車でやってる人めっちゃいるよね。たまになんか、武士もってさ、誤爆してる人 見かけたりするんだけど。アニメじゃん。やばすぎ。アニメのオープニングか、これが。すっげえ。なんか、初音ミクもそうだったけど、最近のソシャゲは、レベチすぎない？これって可愛い女の子がギターを弾くっていうアニメなんだけど、僕アニメの軽音が好きなんだけど、全くなんかジャンル似てるじゃん。めっちゃ相性いいんじゃない？ははは。って、意外すぎない？この曲があるの。おー、早いね、だいぶ。だが、ちょっと難しいね。判定がどこにあるからか。なるほどね。ちょっと分かってきた。でも後ろ踊ってないんだね。初音ミクの時はなんかフル CG でめっちゃ踊ってたんだけど、手抜き感があるが、逆にこれ不便に集中できるって感じか。え、ちょっとダメージ食らってんじゃん、僕。800になってる。あ、やべ、今食らってしまったか。いや、ちょっとこれさ、音ゲーってさ、実況に向いて、おー、なんか来た。おー、でも取っていく。あ、もう初音ミクと同じだね。どの音ゲーも似てるようなもんか。やべ、ミスった。やべ、みんな終わるかもしれん。舐めてた。難しいわ、やっぱり。うわ、シビアすぎない？じゃあもっと簡単なやつにしようか。お、ゆっくりじゃん。呪術回戦、めっちゃゆっくりすぎない？設定ちょっといじってみたんだけど、遅すぎた？あはくっそ、遅すぎるのもダメだな。ちょっとゆっくりな譜面にすればいけると思ったんだが、やばこれ。よしよしよし。めっちゃなんか右下でカットイン入ってるけど、集中できないわ。うわ、あ、そっか、カバーか。違和感あった。え、グッドがダメなのか。グレートがその次のハードルね。オッケー。14コボ。これ集中してきた。あ、でも、後ろ動いてんだ、一応。なんか、ペラペラだけど、大丈夫。オッケー。いいね、いいね。知ってる曲やっぱりね、クリアしたいんだけど、どうしても。オッケー。いいね、いいね。でも、さっきのやつと比べたら、だいぶハードル下がったな。ハードクリアしたい、ハード。オッケー。スコアップ。よしよし、いいね、いいね。乗ってるんじゃない、これ。だいぶ。いやー、ちょっと難しいな。喋れでは。あ、グッドでも一応ダメージ入ってんのこれ。判定わかんないが、チュートリアル。ちゃんと読んでおくべきだったと、今更後悔しております。おいしいおいしい。黄色がスコア高いのか。なるほどね。確実に。これ100ポイントいけるんじゃない？まあ、スコアまだ、全然いってなくない？スコア。全然ダメってことが。あ、ここ好き。あとちょっと。ここ好き。あ、バッと出ちゃった。うわぁ、マジか。よく見てんだけど。手元見てるんじゃダメなのかな。じゃスマホちっちゃいわ。スマホちっちゃくてちょっと、指がでかい。iPad とか買ってみようかな、これのために。シーかぁ。ハレハレ愉快。もう踊った曲だから、そこは任せてほしい。踊った曲ならもうね、格が違ったもんだよ。僕ね、でもやっぱスピードが速い方が打ちやすいんだ。ゆっくりな方よりも。いいね、今コンボ続いてるくない、だいぶ。72。これ上ピンがね、ちょっと当たり判定がどうでやるかわかんないんだよね。これスキルが発動するとなんだ、ポイントがスコアがアップするのか。これは確実に上げていきたい。いや、 B 行きたいな、ランク。さっき C だったけど、
そもそもクリアできるかっていう感じか。あ、でもやっぱ、全然うまくない僕。やっぱ知ってる。もう、ね、あ、脳に刻み込まれてから一回踊った曲かな。それをね、入れていきたい。このアニメ、みんな知ってるかな？めちゃくちゃ古いアニメなんだけど、鈴宮春日の憂鬱っていうね、ぜひちょっと見てほしいね。いや、オッケーオッケーオッケー。いや、片方だけピンなの めっちゃ難しいんだけど、脳がバグる。ピアノでさ、片手弾きながら、もう片手弾くみたいな、あの感覚。ちょ、わかんないけど、オッケーオッケー。よしよし。いやあのうねうねうぜえな。いやくそ、やばい、これ死んじゃうかもしれん。だーくそ、サビでいいとこだったのに。やっぱ好きなアニメの曲聴いたらもうそれはフルコンいけるじゃん。ちょちょもう序盤でミスってしまったんだが、関係なくこれ上ピンをかましていく。いやーなんかね、久々にこうやってソシャゲ僕マジでしないんだよね。マジで長続きしないんだけどね、この機会にちょっとどっぷりハマっていきたいんだけど、どうみんなソシャゲしてる視聴者って僕の中少ないかな。みんな多分スイッチばっかりしてると思うんだけど、たまにはこの新鮮味をね、味わっていきたい。オッケー。今コンボ続いてる。いやでもコンボ、ちょ、ダメージでかくね？ちょっとミスっただけでもう HP が2割ぐらい削れてるんだが、関係なく。いや、キャラクターに依存するのかな、もしかして。キャラクターが強かったら、だからリアリティが高かったら、ダメージが少ないみたいな。そんな感じな気がする。あとでちょっとガチャ引いてみる。オッケー。この金色は着々と確信取っていく。いいね。あとちょっとサビ入るよ、みんな。てててててこのオープニングめっちゃ好きなんだけど、みんなわかる？完全に僕の趣味の世界に入ってるんだが、オッケー、来た、サビ。ててててて、これさ、もうマジ作画神だからさ、マジオープニング見てほしいんだけど、この 原曲のゴーゴーマニアックね。よし、完璧。スプラトゥーンの曲とかあったらね、ちょっとやってみたいけど、さすがになかったね。ゲームの曲とかあんまりなかったね。よし、いや、ちょっとやばい、上ピンでめっちゃ削られる。よしよし、ピンクです。てってん。いやでもこれクリアできそう。あとちょっとじゃない、フルは多分ないと思う。オッケー。やばい、ちょっと外してしまった。いける。ダメなの、ダメなの、マジか。うーわ、惜しかったね今。めちゃくちゃ惜しかったくない？だいたい僕の腕前が分かってきたわ。ノーマルは余裕でクリアできるんだけど、ハードがちょっとクリアできるとできない時があるわ。でその上のエキスパート、あれは絶望的だった。エキスパートはね、さすがにまだ未熟なものはやるべきじゃなかったってね、今後悔してんだけど。いや、やっぱ知ってる曲でクリアしていきたい。タイミングを。いけいけ。この緑がね、たまに外れちゃう時があるんだよな。一発外れしたらなんか修正ができなくて、それで大ダメージ食らっちゃうんだけど。お、いいね。コンボめっちゃ今、137。これめっちゃいいんじゃない？ルピンで。結構穏やかな曲がいいかもしれん。でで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 で。いいね。いや、これテンション上がるわ。確かにアニメの曲。一つぐらいハードクリアしたいんだけど。これいけそうな気するんだけど。どうもみんな。これ設定で後ろの子たち踊れるようにできるのかな？ずっと 2D で。ちょ、飽きちゃうよね。だが、あ、ちょ、今コンボ外れちゃった。マジか。ちょっとダメージ食らったが、まあまあまあでも許容範囲でしょ。ここからサビだけど。全然、多分大丈夫。今日のここの曲のテンポ的に。あ、いけるいける。オッケーオッケーオッケー。ちょっと心配だったけど。これはちょっとクリアしていきたい。いい感じ、いい感じ。このテンポで、あとちょっとじゃない？このサビを乗り越えば。あ、ちょっと緊張してきた。あ、緊張して、ちょっと手汗で滑ったりしないかな。スマホって手汗で反応悪くなるからさ、気をつけていきたい。オッケーオッケー。カラオケ行きたくなるな。ランクスコアはどうでもいい。とりあえずクリアだけを目標だから。これ、カチカチ終わり。よしよしよし。で、ラストは、どうなる？上ピンかな？うわ、長い、長い。めっちゃ溜めてくるやん。うわ、長すぎる。オッケーオッケーオッケー。いけて。おまけ、おまけ。あぶね。あぶね、おまけがあったんだけど。だがしかし、クリアしていく。これ、すごいな。ガチャしときますか。ソシャゲって言ったらガチャしてなんぼみたいなところあるよね。これでいいやつ当てて、もうスコアぶっこり取っていきたい。黒髪の赤色のメッシュの子欲しいんだけど。あ、違う、星2。これ、最高星3だっけ？星4だっけ？わ、めっちゃ、10連が一瞬で溶けていく。あ、来たんじゃねえこれ。確定室入った。海に来たって気がする。最近次終わったよね。おー、まさに星3って感じ。うわ、待ってよ、星2。星2番、てかクリスマス時期バグってる子がいるんだけど、一人。夏なのはまだわかるけど。あ、金髪の子もかわいい。え、待って、終わっちゃう。一体しか出て、あ、来た。バレンタイン。ちょ、時期バグってないみんな。どんな？え？猫と戯れてる帰国史上。めちゃくちゃ可愛いじゃん。あー、終わっちゃった。10連一瞬で終わったんだけど、ハイテンポすぎない？まあ、そう簡単にレアなやつ当たんないってことか。まあ、今回この辺にしとくか。それじゃ、サラダバー。
やあやあ、みなし、今日はソシャゲやっていくわ。たまにはスイッチ以外のゲームも一緒。これスイッチ版も出てるよね。光の奏でる調和が、音が対立する失われた世界で。うわ、おしゃれ。なんか雰囲気すごい。オーケー。おお雰囲気好きなんだけど、何この独特な感じ。みんなこの黒色の女の子と白色の女の子、どっちが好き？僕は黒色の女の子。今までと全然違うね。初音ミク、バンドリってやってきて。アーキア。アーキアの世界へようこそ。早速楽しみ。チュートリアル来たわ。いやね、今までね、もう二つか三つね、もうおとぎやってきたから、大体全部同じだろ。って思ってんだけど。でもね、個人的にガルパが難しかったね。初音ミクよりも。4連なんだ。結構少ないね。コンボ。これフルコン目指すわ。チュートリアルな、もうフロコンでいけるでしょ。スプラで鍛えたこの動体視力、これ活かしていくわ。ロング、あーやっぱロングあるか。ロングちょっと苦手なんだよな。あと上ピン、上ピンとロングはちょっと苦手なところあるんだけど、普通のタップは割と得意かもしれない。おお、なんかチュートリアルっぽい BGM じゃない。よくあるよね、こんな感じ。オッケーオッケーオッケー。音ゲーマジやんないけど、僕最近ハマってんだよな。スプラトゥーンにも音ゲー一応あるよね。あれ、ああいう感じの、好き。流れてるく、アークノート。これ長押しで取るって。お、傾いた。譜面が傾いたぞ、みんな。あ、ここで取るのね。え、下のレーンと上のレーンがあるの、みんな。わかるこれ。ちょ、何言ってるかわかんないけど。ちょ、スマホだから画面がちっちゃいわ。動くアークノートなぞるように左右に動かしてみましょう。なるほどね。スライドするやつもある。これ、でも、どの音切りもあってね。あ、当たんない。ちょっと待ってて。ちょ、間違えちゃった。下のレーンじゃなくて、これ上だよね。上のレーンで引かないと当たり判定がないというね。上下。これ、実質8レーンあるってことか。二段コード？ちょっと特殊だね。まあまあまあ、でも、いける気がする。知ってる曲が一個もなかったんだが。ちょ、スピード上げ、おー、速い。だけど、それも確実取っていく。やべえ、ちょっと、難しいかもしれない。いきなり難易度高いの選んじゃったかもしれないが、よし、50コンボ。で、左が、クリア、ゲージみたい。左が70までいったらクリアらしい。ボーダーラインがね。今100コンボ。いいね、いいね、いいね。上下さ、見ないといけないの、めっちゃ目疲れない。お、いや、マジか。今外れたら、これが難しいんだよな。下のレーンはいいんだけど、上のレーンがマジでむずい。これ、辿っていくやつ。これ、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 緑の、あ、緑じゃない。青とピンクのやつ。これが難しいんだが、お、曲がさ、今までと違うね。かっこいい系だ、これ。知ってるこれ。なんかの、アニソンかな。違うよね、絶対。知らないんだが、ゲームとかでありそう。ゲームのオープニングとで、オッケーオッケー。かっこいい。EDM みたいな、そっち系に近いね。うわ、くそ。今までなんか、キャピキャピしたような曲とはちょっと、全然違うんだが、オッケー。通っていく。いや、でも今 33% が、70% クリアなんだけど、これいけるか？曲の長さが全然わかんないんだが、これ、でも、これ、上のレーンでポイント稼げばめっちゃでかくない？ほら、ここなぞるだけで、コンボが、あーでも外しちゃった。やっべえけど。でもみんなこれ意外と簡単かもしれない。だってこれ体力ゲージないのよ。太鼓の達人と同じでクリアボーナスじゃなくてクリアスコアでなんか競う感じだから、ゲームオーバーは存在しないということで、オッケー。いいんじゃないか、うねうねした感じ。で2段階コードでも慣れるといけるわ。オッケーオッケーオッケー。クリアまで行ったんで、このまま行きたい。もうちょっと難しい曲いけそうな気がするな今まで。うわ、まちょっと、オッケーオッケーオッケー。この下のレーンでも長いやつ来るから、長押し来るから、それを使い分けていってね。で、ダブルで取っていく。これ100パーまでいけるんじゃない？あとちょっとで。80、90コンボ。あー、はず、あ、OK。なんか、今疑惑の判定じゃない？今、タップミス、あーしたけど、ちょっと、でも、今、最高150コンボぐらいいかなかった？だいぶいったでしょ。お、100パーいってる、100パー。おっしゃっしゃ。いや、もうちょい難しいのいってみるか。いける気がしたんだけど。Thanks complete。かっけー。Take complete か。B か！うわ、ロスト26もしてるわ。これ結構多分一番難しいやつだと思う。今僕ができる中で。レベル9の曲ね。あ、でもさっきよりゆっくりじゃない？これならいけるけど、なんか演出が凝ってるね。うおー、同時に長押し来たわ。だからそれも読めている。うわ、これ指クロスすんないといけないの。これスマホ向けのゲームか、本当に。スイッチ版でやった方が簡単だったかもしれない。ちょっと忙しいわ。スマホみたいなちっちゃいやつだと。スイッチ版でやった。かどうか迷ったんだけど、ごめんみんな、これ終わったわ。ちょっと、むずすぎる。あー、異次元だ。いや、やるべきじゃなかった。あ、でも、一応コンボ続いてるわ。いや、ロスト、あー、でも、ダメージ食らっちゃった。左が、とりあえず70% 目指したいんだけど、うおー、見た今。あ、待って待って。これ難しい。右で押さえながら、左手で交互を押すみたいな。これ、か
ッチの見ない伝わんないわ。これ手元動画とかじゃないとわかんないかもしれない。ほらほら、指今クロスさせてんの。わかるこれ。今左手で右側打ってるの。よしよしよし、修正していく。でも、これスピードはでも。うわ、なに今の、ミミズ取りにくい。ミミズなに今の、初見殺しじゃん。うわ、はい、あ、ごめんごめん、0% だ。あ、でも 0% でもゲームオーバーにならなかったから。え、じゃあこれ、ミス、どんだけミスってもいいってことか。今までなんか、体力制だったけど、これはちょっと初心者に優しい気がしてきた。だが、曲の難易度は初心者向けじゃない気がするか。あ、でもコンパ続いてる。いや、これミミズ誰かちょっと対策をしてほしいんだけど。あ、でもゆっくりになった。曲のテンポが変わるタイプね。アニソンとかないの？アニソンとかボカロ。そこら辺知ってる曲やりたいんだけど。なんか、課金とかかな、そこら辺は。おい、今のちょっと予測したわ。次こっち来るんだなって。曲のテンポが、これ終わるかな、そろそろ。左で、サビかな。ああ、くそ、終わっちゃった。最後しかもロスっちゃったし。24%。テイクロストだって。いや、もう、レベル9はちょっとまだ早かったな。レベル8ぐらい。レベル8、7ぐらいかな。最後一曲して終わろっかな。レベル7の曲だね。お、可愛い感じだな、今回 BGM。背景が寂しいな、背景が。今までちょっとさ、3D のキャラクターが踊ってたりしてくれたから、それがないのが寂しいが、逆に譜面に集中できるってことが。おい。お、こんな感じか。今、うねうね取れたっしょ。さっきのこのうねうねがめちゃめちゃ高速バージョンだったってことか。このぐらいのスピードだったら僕でも取れるな。オッケーオッケー。あ、でもこれ、このさ、長押し慣れてくるとポイントめっちゃ稼げるわ。ほら、これだけで100ポイントコンボいった。よしよし。あ、これまずいかもしれん。おー、サビだった。あぶねえ。あ、このぐらいならいけるぞ、僕でも。あ、いいね、この曲。結構好きかもしんない。スピード感あって。スピード感あるけど、なんか、爽やかな感じ。キャラクターとか一応あるっぽいんだよね。ガチャ要素は今んところなかったけど、なんか、ストーリー進めて、キャラクターを解放していって、で、そのキャラクターに応じてなんかスコアの、あれが強化されるみたいな、そんな感じだったと思う。だから僕は今なんかデフォルトのパートナー、黒髪の女の子、オープニングでいた子を今セットしてるんだけど、なんか今んとこなんかそのパートナー要素あんま少ないよね。今までだったら後ろで踊ってたりカットインとか入ってたけど、なんかキャラクターっていうよりか音ゲーに全力振ってそうなゲーム。うえい、ちょっと快感なんだ今の。パーフェクト出た時ちょっと気持ちいいんだけど。おー、下の連来た。半分ね。この二重構造も僕に慣れてきたよ、だんだん。200コンボいた。これ、400くらいいきたい。うおー、ちょっと待って。これ難しい。ピアノで両手弾く感覚。その感覚だわ。だが、それも、僕のおかげだ。受け、スプラで鍛えた。この動体視力を活かして。うわ、ちょっと正直おもろい。正直、ちょっと音ゲーっていう要素が面白いわ。ははちょっと、ハマったかもしんない。うねうね好きだもん、うねうね。立体のやつ。これ、アップルストアでさ、めちゃくちゃ評価高かったのに、なんか 4.9 ぐらい、もうほぼ5ぐらいあってからさ、ああ、終わった。音ゲーの中では、有名なのかな？全然知らなかったんだけど。テイクコンプリート。いやー、レベル9クリアしてえな。今の7だからね。あー、まあ、でもよ、A ぐらいいったんじゃない ?B。本日、12月4日は、Wii U の発売日です。イエーイ！もう今から9年前に発売されたんよ、このゲーム機は。もうそんな時が経つかという恐ろしい時間の速さを感じるんだけど、まあこの Wii U といったらゲームパッド、初代スプラにはゲームパッドでしか遊べないミニゲームがあるんだけど、見て、今回はゲームパッドを iPhone で直撮りしてます。ちょっとうまく撮れてるかわかんないけど、ゲームパッドでしか遊べないミニゲーム今回やっていこうと思うわ。どう、知らないっしょこれ。いや、ワンチャンこれさ、初代スプラトゥーンやったことがある人も知らないんじゃない？そもそも広場にこのゲーム機が置いてあるってことをね。ではではでは、元祖イカラジオやっていくわ。スプラトゥーン1にもイカラジオあったんですね。待ってこれ、難くね？むずい。音ゲーそもそも苦手なんだけど、ちょっと待って、難易度高い。これ厳しいって。いや、むずい、ちょっと。やばいな、なにこれ、わかんない。目がついていかないんだけど、別の曲やろうぜ、別の曲。あー、神曲来たわ。ドゥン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 。あ、これいけそう。いや、ちょっと待って。やばい、黄色と青の認識ができない。やばい、脳がバグる。あ、止まり。あ、ダメだ、これ。致命的すぎる。待って、めちゃくちゃむずそうなの見つけたわ、これ。やばいだろ、これ。いやー、刀とか、太鼓と達人とか全然できないからさ、もう、これ、できる人はできるんやろうな、目が追いついて。いや、音ゲーできるとかめちゃめちゃかっこいいじゃん。音ゲー極めたら打楽器とか弾けるようになるんかな。あはは、ナウオアネバー。これやばそう。あー、やば、早いわ。早いけど、でもさ、言うて。いや、無理でした。これ簡単そう。で、これあれは当たり目指令が喋ってる時に流れるバックミュージック。いや、この同時押しが。いや、ちょっと待って、これ。遅いか、ちょっと。早めに打ってみよう。い
や遅すぎてなんか打ちにくいわ。タイミングわからん。よく聞いてやろう、よく聞いて、集中集中。あ、無理だ。ところでよ、みんなが一番最初に遊んだゲーム機は何ですか？僕は DSi をサンタさんにもらって、それから DSLL、3DS とバリバリの DS 世代なんだけど、そんな少年時代の思い出が詰まった 3DS も2023年3月28日に、任天堂 eShop のサービスが終了してしまうよね。ダウンロードゲームはもう遊べなくなってしまう。ということで、リズムハンター、やっていくわ。おすすめにデカデカと表示されてたゲームよ。どうやら音ゲーらしいんだけど、任せろ。今までいろんな音ゲー実況してきたから、小指だけでもクリアしたるわ。おもろそうじゃん。なにこれ、電波人間思い出すな。ウサギ、おーなんか親近感わかね。スプラトゥーンも元ネタウサギだったんだよね。タッピー、こいつが主人公か。あ、なんとなくわかったわ。ウサギでぴょんぴょん跳ねながら音楽リズムやるみたいな、そんな感じでしょ。いや違った。テンポ、この男が主人公だ絶対。違ったわ。いやテンポくん。ぬるって始まったけど、どういう状況なのこれ。よく喋るウサギだな。ワールドワン、なにこいつ、タコ、豚？おー、なるほどね。これで連打して、弾けてってことね。おー、なるほど。こう、コインを取っていけ。いいじゃん。で、左下がハートか。まあ、めちゃくちゃシンプルだな。やばい、落ちる。危ないが。やばい、今、くそ。序盤のステージなのに、ミスっちゃった。タイミング見せ。おー、いいじゃん、いいじゃん。余裕でしょ。まあ、こんなところで、ノーミスいくわ、今から。ノーダメ、ノーミス。はい。いいんじゃない？全部フルコンシメするぜ。どこまで遊べるんだろう。おい。これも、当たり判定あったわ。ふっとって正解だったわ。シンバルも、いや、くっそ。意外とシビアだぞ。タイミングが意外とシビアだ。リズムに乗ってって。よし。はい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 。あー、待って、くっそ。自分の声で音楽が聞こえなくなったわ。目で見るんじゃダメだね。やっぱ音で判断していかないと。やっべ。下手すぎる。シンプルに下手すぎる。モンスター弾いた時結構気持ちいいんだけどな。いやでも知ってる曲とかやってみたいな。なんかな、スプラトゥーンの曲とか。ワンチャンコラボしてたりしないかな。そういうことで。あ、はい、はい、うまい。ジャンプで、オッケーオッケーオッケー。はい、おー、いいんじゃない最後の方。言うて、コツつかめてきたぞ。いやー、これでも、難易度上がったら、あれからもう空中で連打しないといけないみたいな。主人公が意味わからん動きとかし始めそう。結果は？いや、S！ いや、A ぐらいいったんじゃない？どうだ？グレイト。お、炎のステージじゃん。待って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 。びっくりしちゃった。なんだ俺。ポケモンだ。コラボして、ってことはさ、スプラトゥーンもやっぱワンチャンあるんじゃねえか。やっぱ、いや、難しい、ごめん。いきなり難しくなりすぎじゃないこれ。3ステージ目だね、まだ。おい。じゃ、待って、新しいギミックやめてください。おい、おい、待って。こ、いや、でも、こんぐらい難しいと。はい。お、ここいいね、愛の手。お、気持ちいい。あー、いいな。やっぱ知ってる曲なんだよな。で、神曲じゃねこれ。あー、やばい。ハートが2しかねえ。はい。うわ、待って、これ、当たり判定。めちゃくちゃシビア。おかしい、今、ジャンプしちゃうじゃん。はぁー。いやいやいや、だからアーキアとか、まだ、プロセカとか実況した時の方が難しかった。こんなん、負けられない。ちょっと、気持ち早めに押すわ。はい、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 はい。ちょっと、多分ね、フルマネーラグとかあるじゃない、これ。そうかな。はい、はい。あ、やっぱいい感じ。若干、ほんの1ミリくらい早く。ちょうどいい。あ、そんなことなかった。気のせいだったわ。だが、卵を勝ち割って回復していく。やば、ちょっと待って。意外と痛いんだよな、1ミスが。ここ気持ちいい。やばい。オッケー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 。なんか、かすったとき気持ち悪いな。マジ深い感がやばい。はい。はい、はい、はい。うわ、くっそ、テンポずらしてくると腹立つな。後ろの、よし。やばいやばいやばい。ほんの危ないって、ほんとに。ジャンプ力ちっちゃすぎ。あ、気持ちいいめちゃこう。ほい、ほい、ほい。ほい、やばここ。楽しすぎる、ここ。お、ここのところだけ無限にやっときたい。わははいいな、これ。これは任天堂ショップで、大画面に表示されるわけやだ。いいな、こう、ミスはなく、全部回収していく。あの火の玉がたまに、頭に当たりそうで怖い。ほい、この草もね、何がその、不規則な動きは。だから、僕対応できてる、対応できる。成長してる僕も。はい、ジャンプ、オッケーオッケーオッケー、いいんじゃない、いいんじゃない。スプラトゥーンとスマブラで鍛えたこの動体視力。これコマンド入力だね。はい、はい、やばい。音ゲーってまず実況に向いてない説あるな、今思えた。お、ナイス。なんかナイスもらったぞ。オッケーオッケー、満面にをいただいたところで、送るぞ、サビ。ほほほい。ドゥドゥドゥ。あ、ちょっと
一個ミスると、ああどうしようもないんだよな。だこれもしかもう一回来る？もう一回来る？終わるか？終わるか？あ、終わりそうだな、この流れだと。やば、あっぶね、あっぶね、ハート1だった、ハート1だった。ギリギリすぎる。最後に地雷置いてあったわ。うわ、これグレートもらえたかな？グレートの上があるのか？エクセレントとか？グレートかい。ボス戦らしい。え、ボス戦ってそんな感じで追いかけられんの？正面から戦う感じかと思ったら、逃げ腰じゃんか、ふざけとる。はい、はい、はい。いや、待って待って、ちょっとちゃんと聞いてなかった。もう一回、ちゃんとしよう。はい、はい、はい。オッケー、オッケー、このタイムで、ね、はい、はい、はい。おー、やっぱ暗記ゲーなんだよな。ジャンプ、ジャンプ。あ、待って待って、ジャンプじゃなかった。ジャンプ。いや、じゃあ、プリッツ？プリッツ、プリッツ、ジャンプ、ジャンプ。プリッツより僕、ポッキー派なんだよな。そこは申し訳ない。くっそ、意外と単純そうに見えて、シビアすぎるんだよな。崖の圧。これ、読み合いだね。いや、逃げるんかい。嘘でしょ。戦うかと思ったわ。はい、はい、はい。おーしよしよしよ。意外と、今合ってた？プリーズ、プリーズ、プリーズ。オッケーオッケー。読んだ。はい、はい、はい、はい。おー、はい。今ミスった、ミスった、ミスった、ミスった。オッケーオッケー。あー、ミスったかクリアなのかわかんないわ。また来るけど。タイミング多分同じ。はい。はい、はい、はい。はい。余裕でしょ、これ。はい。はい、はい、はい。これよ！もういいよ、もうタイミングとか待たずに、今のうちにボコそうぜ。うわ、岩石封じ来た。え、これ終わっちゃってもさ、覚えなくてもタイミングに合わせて打てばいいんじゃね？リズム関係ない説あるぞ。ほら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 。これ目だけでいいわ。まあ、さっきのステージの方が難しいぞ。ボス戦の方が簡単ってどういうことだ？覚えなくて、もう目だけでいくわ。ほい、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 ほい。いいな。分かってきた、分かってきた。分かるとちょっと楽しいかもしれない。第二形態とかあるんじゃね？いや、なさそう。ま、今日はとりあえずワールド1のボスも倒したし、こんぐらいにしとこっかな。それじゃ、サラダバー。前に、リズムハンターっていう音ゲーを実況したんだけど、視聴者に、もっと可愛くて楽しい音ゲーがあるのだ。さっさと実況するのだって教えてもらいました。っていうことでミューズダッシュやっていくわ。このゲーム12歳以上対象なんだって。え、12歳になってないそこの君、この動画やばいよ。見たらあれだよ、耐えられなくなっちゃう。え、かわいい。最初の画面からめちゃめちゃかわいいんだけど。やった、こういうゲーム好きよ。スプラトゥーンもそうだけど、キャラクターが可愛くないと長く続かないんからね。スプラがもしウサギのキャラクターだったらやってないかもね。なるほどね。 A と B しか使わないんだって。これ下と上のキーしか使わないって。単純明快。これ僕でもできそう。もう覚えたもん。レディ、めっちゃ可愛くないこの世界観。ゆるふわみたいな感じ。パワフルガールとか、あそこら辺のアニメ好きなんだよね。ジャンプ。はい。下のバーが回復バーだし。で、なんか上の青色のゲージはスペシャルゲージで、溜まったらなんか必殺技打てるみたいな。そんな感じ。まあ、音ゲーあるあるだね。え、結構判定緩いんだね。結構僕でもパーフェクト出てるぞ。はい、どうよ。可愛くない敵も、こんなんじゃ当たっても痛くなさそうだけど、知らない曲だけど知ってる曲とかあんのかな。スプラトゥーンの音ゲーとかやってみたいんだけど、出してくれないかな。あの、スプラ2とかスプラ1のミニゲームみたいに。いいじゃん。S だってよ。車椅子なのすごいよな。不良少女。これキャラ変えれるんかな。フロー、制服少女。可愛いじゃん。マリア、バイオリスト。おー、すげえ。メイドとかもいいんじゃん。すごいな。魔法少女。え、どれにする？え、これ選べんのかな？あ、夢知ってるこれ。これなんか、ゲーセンとかにいたキャラな気がする。ゲーム実況ライバー、猫。これ使おうぜ。あ、ま、レイムいいんじゃん。おー、そう。これ使いて。あ、課金。さすが課金か。くー。あ、やべ、僕のアカウントが見える。やばいやばい。うおー、お茶飲む？お、すげえ、ゆっくりだ、ゆっくり。可愛くない？可愛いからもう1時間ぐらい眺めとこう。うわあ、オタクに優しいゲームだな。果たして、あいー、始まっていく伝説の曲。ないと思った。やばいぞ。これ喋ってる暇ないかもしれない。曲が早いかも。やっぱりね。なんとなく分かったわ。やばい。ボタン2つしかないとはいえ、バグるんだよな。長押し苦手かもしれない。バンドリの時もそうだけど、長押しを外すタイミングが難しいんだよな。わ、楽しすぎる。やばい。
このゲーム神ゲーだ。めちゃくちゃ面白い。おお、フィーバータイプ入った。フィーバーになるとなんか当たり判定が緩くなるみたいな、そんな感じ。危ない。すごいすごいすごい、弾幕ゲーだ。まるでちょ、ごめん、音ゲーってやっぱ実況に向いてないかもな。全然喋れないけど、おお、またフィーバー入る。いいな。いや、東方リスペクトがいいじゃない、やっぱ。あー、だー、やばい、 HP が、いや、指がつる、連打が、あはははくそ。いやー、連打難しいな、これ。失敗した、あ、失敗したけど可愛いんだけど。スプラ2じゃん。弾幕芸に帰ろう。とりあえず2時間ぐらい練習したんだけど、見てこの子、一番可愛いわ。よし、フルコンは無理だけど、なるべくクリーン目指して。あ、クソ、今ダメージだと。すごいすごい、なんだこれ。おお、今ステージ変わらなかった。このさ、樽みたいなの飛んでくるんだけど、それがたまに分かんないな、これ。またステージ変わった。なんだこのステージは。アーケアで入ってたからさ、やってみたんだけど、やっぱ他の音ゲーとコラボしてるのめっちゃありがたいな。いえいえ、もしかしたら他のアーケアぐらいしか知らないけど、アーケア、プロセッカー、バンドリぐらいしか今まで音ゲー実況してないけど、それ以外もあったり。うぃ、危ないわ。見てなかった一瞬。これダブルタップが難しいんだよな。はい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 、長押しで。あ、くそ、長押し、2つのこと同時にできないかもしれない僕。あ、ここめっちゃ乗れるじゃん。やっぱ知ってる曲なんだよな、これ。ギターで殴ってんのかな。すごい可愛くない？キャラクターが可愛いと時間も解けると思うんだよ。はい、どう、今んとこ体力だいぶあるぞ。このままいけば、アップな。普通にね、叩く時じゃなくて避けるやつもあるんだよな。これがどうよ、みんな2時間の成果よ、これが。だいぶさっきとはマシになったじゃない。ほらほらほら。結構連打も上手くなったっしょ。だからこの長押しは未だに下手くそ。はいはい、ててててててて。もう曲とか考えると多分天才なんだろうな。きなが曲とかどうやって作ってんだろう。あ、やばいやばい。いや、背景と同じ色すぎて一瞬分かんなかった。よけいけいけ。すごいすごいすごい、コンボ続いてる。あっ、てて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 てはい、てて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 て。おお、やばい、これ実況なんねえけど、いや楽しいから。はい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 。わー、けど今足るか、あるなんか発射的に避けちゃうんだよな。おい、絶対来ると思った。わ、このさ、たまに消える幽霊いるんだけど、それ叩いた時めっちゃ爽快感やばい。わ、これ楽しいな、この音ゲー。わ、進めてくれてありがとう本当に。わ、これハマったかもしれない。いやー、楽しいわ、爽快爽快。楽しいし可愛いし、神ゲーかもしれない。定期的にやるかも。猫ゲーム実況ライバー、猫耳つけてて可愛い。チャロク100万人ぐらいいそう。この待機中のイラストもいいんだよな。なんかスプラトゥーンも待機中イラスト表示してくれねえかな。レディー。あ、せ、パーカーなんだね。あはは、いいじゃん、このジャンプ。あはは、って今、見た、みんな。キーボード叩いてない？ほら。ゲームのキーボード叩いてるぞ、これ。これ炎上不可避でしょ。あー、アップだ。ちょ、喋ってる場合じゃなかった。何これ？なんかニャンコ大戦争みたいなのが後ろについてきてんだけど。これマスコット的な？なんか VTuber なのかな、 なんか VTuber もマスコットみたいなのいるよね。いったいったっていった。いや、やばいな、ちょっとこの曲難しいかも。だいぶ HP 序盤で削れちゃってる。はいはい、これ幽霊も消し飛ばしていく。はい、そのうちプロコンとか出てくるんじゃない。プロコン叩いてくれないから、ダイパンみたいに引っかいていく。あー、マジか。え、マイナス30ダメージって痛くない、このトゲ。ギリギリに剥がす。おっしゃ、あー、今気持ちいい。あー、くそ、この連続がね、ちょっと苦手なんだよな。あー、くそ、連続からの長押しはやめてくれって、僕の弱点かもしれない。いや、これなんかやる、え、これ連打って どうすればいいんだよ。これ練習するしかないのか。あ、来るぞ、サビ。トゥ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 、あ、まだか。おー、やばい、サビ入る。うわー、やばい。超楽しい。おー、やばいな、これオートマットとかでもよく聞くからさ、結構耳に残ってんだよな。あ、やばい、プロコン出てきた。長押しの時プロコンなんだ。あー、くっそ、この UFO 乗ってるやつ、あそこから引きずり落としてあー、きつい、これ、あ、す、
だってこれ HP 削れ切ったのに、これアビリティかこの子の。すごいすごいすごい、バグってるバグってる、 HP のバーがバグってるけど、あー強いよ、めっちゃ強いじゃんこの子のスキル。猫だっけ、これが100万人の力か。うわー、これクリアできるようになりてー。いや、音ゲー疲れるな。この辺にしとこう。腕やばいわ。お前、それ3時間ぶっ通しだからか。それじゃ、さらたま。やあやあ、皆の衆。今日はソシャゲやっていくわ。スマホのゲームだね。前回このアーケアっていうリズムゲームやったんだけど、まあ、下手くそで、チュートリアルで、あ、これなら僕でもいけるんじゃねって言い切ったけど、全然クリアできなかったっていうね。あれからちょっちょ練習してきたんで、それを今回みんなにお披露目するわ。結構曲も解放したっしょ。で、せっかくだからね、これ手元動画ありでやっていくわ。この、多分右下か左下に僕の腕が、手がね、バッチリ映ってるんだと思うけど、それでね、手元を映しつつやっていくっていうね。なんかね、僕も調べてみたんよ。音ゲー実況者ってどんな感じでやってるんだろうなと思って。と思ったらなんかみんな手元を映してたからね、僕も手元を映して、僕やってみるわ。最近僕さ、初音ミクの音ゲーと、なんだっけ、あとはバンドリか。バンドリやって、で、今回このアーキアでしょ。って感じで、ちょくちょく僕もね、音ゲーやっていきたいなって言って、結構ハマっちゃったんだよね、初音ミクのやつで。あれでハマっちゃってね、次何入れようかなって、ちょっと悩んでるんだけど、とりあえずこのアーキアをね、若干、やり込んだんで、それをちょっとみんなにお勧めしたいんだけど、これ喋れねえわ。みんな音ゲーの一番実況に向いてねえところ出たわ。喋れない。マジ喋れなくない？なんかね、コンボとか見ながらやったり、あとこのリズム音楽を聴きながらじゃないと全然できないからさ、マジ喋りにくいんだが、僕はそれを関係なくここをコンボつなげていく。70コンボ、あはくで、あ、じゃあもう、これルールとかね、前回説明したんで、一体このアーキアとはどういうゲームなのか、何が目的なのかっていうのね、わかんない方は過去の僕の実況動画を見てほしいんだけど、マジで難しくない？なんかちょ、仮説も終わってきたんだが、ここは結構ゆっくりなところでね、曲もね、結構好きなんだよね。イラストが一番好きかもしれない。この世界観。背景でさ、女の子がいるんだけど、自分のパートナーを選んで、それでセットして一緒に戦うみたいな。おーっと、ここは両手で4本で取っていく。このゲームさ、スマホのゲームなんだけど、指4本ないとクリアできないんだよね。あ、まあまあ、でも人間って指10本あるから足りるか。おい。あぶねえ。7コンボか。あとちょっとか、これ。もうちょっとでクリアできそうなんだけど。厳しいな。いやー、でもスプラで鍛えたこと動体視力を活かしてゆく。スプラを舐めちゃいけ、スプラを。なんかスプラで鍛えた力ってさ、あらゆるゲームで通用しない。なんか PUBG とか APEX とかさ、ああいうゲームやっても、意外となんか、初期能力だけで、なんか、若干いけるよね。おっ、ここ難しいな。なんか、なんていうんだ、3つ同時に来るんだよね、弾が。それを同時にタップしないといけないんだけど、これがね、ちょっち難しい。まあ、手をクロスするシーンもね、若干出てくるか。ここ。よーしよし、最後。いやー、これクリアできないか？頑張れ！あー、くっそ。64か。若干足りなかったね。あと6ポイントか。テイクロスト。厳しいね。まあまあまあ、こんな感じね。でも前回と比べたら、まあまあクリアできちゃう。あ、4か。あ、レベル下がっちゃった。10から、まあいいや。次、どうしよっかな。あ、そうだ。一番苦手な曲があるよね、僕。めちゃくちゃ苦手な曲。それ今からやろうか。ガチ難しいのよ。これこれこれ。なんていう曲わかんないけど。なんかのコラボ曲だったと思う。うん、僕、音ゲーマジで知らないからさ、何のコラボ曲とか全然知らないんだけど、これがとにかく難しかった。ドゥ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 ドよしよしよし、いい感じ、今んとこは。ドゥルドゥルドゥル。あー、間違えたー。譜面がね、まだ覚えてないんだけど、さっきの曲は割とどこに次にボタンが来るか分かってたんだけど、これちょっと全然覚えてないんだよね。若干分かんないんだが、オッケーオッケーオッケー。ここは多分、いい感じに取れるはず。よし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 。あー、これか。そうそう。譜面が一瞬ね、瞬間移動するよ、今みたいに。チューンって。それがね、マジ分かんない。あー、これじゃないか。次か。あ、今、あー、取れなかった。弾がね、瞬間移動するのよ。それをね、取らないといけないから、マジで難しい。こっからサビに入ってくるわけだけど、急にスピードが変わるってね。オッケー、だってだっていく。いやー、難しい。やばい、今、2% だ、クリア率。やーべー。これ、こっから、70% まで持っていかないといけないんだが、一回も、いや、ここはできる。よし、70。
や、難しい。みんな手元動画見えてるかな？僕の指でさ、譜面っていうか、このボタンが隠れてないかな？どうみんな？ちょっと見えてるかな？いやー、よくいけ。アニソンとかあったらいいんだけどね。初音ミクとかアニソンとか、アニソンっていうか、バンドリか、そっちは。バンドリとかあったんからよかったんだけど。おい、よくいけ。いやー、このダブルコンが難しすぎる。いやー、くっそ！目に見えるんだけどさ、指が追いつかないわ。目で見えてるのに、指が遅すぎて、ちょっと追いついてこないんだけど。うわ、これ、指疲れる味。オッケー、きっと。いや、マジか。いやー、これクリアできてる人か、これコツ教えてほしいんだけど。マジでクリアできないんだよね。スプラと違ってさ、もう完全にこれ自分のさ、実力じゃん？自分、スプラは自分の実力と味方の実力で頑張る感じだけどさ、これに関してはもう、自分の実力以外誰も味方してくれないからね。もう、辛すぎる。ただ孤独。これが音ゲームか。自分との戦いだね。あとは、ラスト、ラスト。これを取っていきたい。よし。なんぼだ、今。15%! マジかー。くー。ちょっちーなー。これが僕の今の壁だね。一番苦手な曲。最後は簡単な曲やって終わろっかな。みんなこの曲知ってる？結構好きな曲なんだけど、まあ、とあるゲームのオープニング曲、まあ、挿入歌みたいな感じだね。まあ、ちょっと人気かな。知らない人もいるかもしれないけど、楽しいんだよね、結構曲が。てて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 。乗れるわ、この曲。いいね。これフルコン目指したいね。好きな曲をフルコン目指すと、やっぱり。まあ、どんくらい好きかっていうと、見てこれ。多分、ちょっと今、出てると思うんだけど、編集で。イカちゃんのポーズね。で、このキャラクターのポーズ。全く一緒でしょ。そう、パロディーラスト書くぐらい好きってわけな。いや、100、今、200コンボいく。よしよしよし、200コンボ。とりあえず、序盤はいいやん。これフルコン目指すわ、マジで。本気モードあるわ、無言モードあるわ。みんなもね、この曲聴いてほしい。無言、タイム入るから。オッケー。よしよし、いや集中すると怖くなってきた。オッケーオッケー、危なかった今。オッケーオッケー、34ポイント。あー、ミスった。もういいや、もうくっそ。惜しかったな。あそこちょっとミスると思わんかなって。もう、でも逆に一回ミスったらもう失うものはなくなったら無敵だから今。ははは。で、もう iPad 買い替えたんだよね。前回僕普通のスマホでさ、実況してたんだけど、さすがにスマホじゃね、きつかった。画面がちっちゃいからね。で、iPad Air っていう結構いいやつ買ったよね。結構高かった。めちゃくちゃ高かった。本当はなんか Amazon で見つけた Android の安い iPad にしよう。iPad とかタブレットにしようかなと思ったけど、やっぱこういう機械とかね、ちゃんと、したものがいいかなと思って。おい、197。まあ、EX はいっかな、いったな。どうだ？おい、腕前 EX。それじゃ、サラダバー。セーガー、カラフルパレット。プロジェクト世界、カラフルステージ。フィーチャリング、初音ミク。初音ミクのゲーム、やっていこうかなと思うわ。みんなは誰推し？僕はこの中だと、まあ、初音ミクかな。やっぱ初音ミクしか勝たん。久々だね。どうやらアップデートでめちゃめちゃ曲が増えたらしいんで。前回進めたのは、確か初音ミクと出会うところまで進めたんだよね。そっからの続きやわ。果たして世界とは何なのか、やっていく。ま、てぃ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 、あ、やばいやばい、ちょっと待って、動体視力衰えてんね、僕。このスプラトゥーンで鍛えたこの動体視力を活かして、やっていきたいところだけど、背景めっちゃ可愛くない？ちゃんと原作みたいになってる。あはは、すごい。ムービー流れてる、ムービー。え、めっちゃ良くない？これムービーに見とれちゃってさ、ちょっと音ゲーにちょっと力入らないかもしれない。あ、くそ。この上ピンな、うわ、前回これくっそ苦戦した気がするわ。ピンクロンのやつは上に跳ねないといけないの。これがちょっと癖ありでね、めちゃめちゃ難しいんだけど、タイミングよく上にやらないといけないんだけど、しかもこの黄色いやつもね、謎なんだよな。黄色いやつもなんか、離すと同時に上にピンしないといけないみたいな。いや、前から思ってたけどさ、音ゲーって実況に向いてねえんだよな。マジで喋ると難しいんだが、そこはリズムにとっていけば、おー、いいぞ、サビ始まる。おー、神曲だ。すごい、すいません。この曲ね、あの、YouTube Music っていうサブスクがあるんだけど、それに入って僕、めっちゃ聴きました、これ、ちなみに。オッケーオッケーオッケー。あ、でもこれショート版なのかな、わかんないけど。うわ、やばいやばい。こっからむずくなるじゃない。あ、難しいな、やっぱ。あ、でも今のところ上ピンの数が少ない。これ今難易度が上から2番目ぐらいのやつなんだけど、
一番上のは前回確かクリアできなかったんだよね。だからそこをクリアしていきたい今回の目標。今のやばくない？今のこのアドリブ力、初見でもな、なんとかこの曲をカバーしていきたい。ちなみにこの曲早速プレイしようと思ったら課金でした。辛いね。アップで今拾えたんだ。意外とガバ判定なのか。あ、よっしゃよっしゃよっしゃ。めっちゃスコアいいんじゃない？コンボ続いたし。果たして結果発表。うわ、 C か。 C か。あんだけ頑張って C か。うわ、むず。これ S まであんでしょ。うーわ、やっぱフルコンとかそういうレベルなのか。音ゲーなんかフルコンが当たり前だよな。クイみたいな、そんな世界か。メガネクイ、ライブ報酬14倍もらったよ。よっと、まあ、こんな感じ。やっぱ知ってる曲やるとやっぱテンション上がるな。もっとない？なんか知ってる曲いっぱいなんか購入したんだけど、まあ、グッバイ宣言もいいけど、やっぱ最近の流行りはエゴロックだよな。めっちゃ聞いてる。チェーンソーマンとかない？筋肉もりもりの米津玄師の PV 見ながら打ちたいんだけど。あ、これも踊ってくれんのか。あ、すげえすげえ。今ミクがめっちゃ笑顔だったね。あ、すごいすごい。うわ、クオリティ高っ。やっぱこういうコラボあると嬉しいよな。あ、いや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 のタイミングで上ピンだ。これ乗れるな。あ、危ない危ない。後ろのミクちゃんに見とれて落とすとかだ。今よっしゃ、今180までいった。すごいすごい。今めっちゃ連打したな。気持ちよかった今の。やっぱこういう爽快感は音ゲーじゃないと手に入らないな。あ、すんで今の上ピンがね、癖あるんだけど、でもバンドリのさ、横ピンとかないから、そこは唯一の救いだよな。これ上ピンとか横ピン系苦手なんだよな。よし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 。はーもいただきました。最近の曲何？やっぱ推しの子か。推しの子とか打ちたいんだけど、僕、推しの子あれ見たよ、1話。映画見た気分だった。おはは。オッケーオッケーオッケー。もうサビ終わりそう。ちょっとショートバージョンだから、ちょっとそこは気をつけないとね。あとこれ、キャップも通してるからさ、キャプチャーボード、パソコン通してるから、ちょっと、音がね、若干、遅延してんだよな。その遅延も含めてね、早めに押さないといけないっていう、ちょっと高度なテクニックが求められるが、これ PC 上でできたら、ね、遅延ないんだけど、それかスイッチで出てこないかな。あーオッケーオッケー。このレンダー任せろ。レンダーはやっぱ上ピンだけ気をつければいい。僕はオッケーオッケー。来るぞ、最終サビ、最終サビ。オッケーオッケー。あ、そうか、その前にこの静かなパートが来るのか。あ、でも今ミスったのか、どっかで。うわ、くそ、どこでミスったかも把握できてない。コンボが繋がってねえぞ。よしよしよし、来た来た来た。めっちゃ踊ってるわ、かわいいね。あー、くそ、これ PV とさ譜面両立できねえよ僕。やばいやばい。これ上手い人あれか、 PV 見ながら打てるんだろうね。それはちょっと尊敬に値する。くそ、やばい、これ体力がやばい。ちょっと待って、マジ無理が。いやいや、なんでこれ。おー、危ない。体力160しかなかった。うわ、いやまあでも今回ちょっといっぱいミスったもんな。 PV に認めてちょっと可愛すぎるのが良くないわ。いや、 C、 せめて B 行きてえな僕。ゆっくりな曲行ってみよう。お、ゆっくりそうじゃん。でもなんかレーンの数増えてね。やばい、なんだこれ、ちっちゃいぞ。なんだこれ。あ、そっか、でも忘れちゃった、これちっちゃいのも来るんだっけ。あだ、気持ちいい。ブルルルルのめっちゃ好きなね。あ、やっぱ僕さ、好きな曲って大体女性ボーカルの曲が多いからさ、カラオケで歌おうと思ってもさ、声の高さが足りなさすぎて歌えないんだよね。これあるあるじゃない？アニソンとかさ、大体女性ボーカルだよね。まあ、キックバックとか別だ。まあ、キックバックはキックバックでなんか叫ばないといけないから難しいよな、あれ。結局難しいっていうね。あーばー。結局300いってる、300。300コンボいってる。この背景いいな、この白色の感じ。あ、無機質な感じ。あ、でもさすがにこの PV は流れないのか。この曲の PV 結構えぐいからさ、それちょっとね、求めてたんだけど、さすがにそれはいけないと。この黄色いピン、これさ、どこで打ってもいいってこと？あ、やべやべ、来るぞ。なんか赤くなってる、赤くなってる。不穏になってしまった。あー、いいねいいね。やっぱ雰囲気出してるわ。あー、こんな感じ。あ、やべ、ちょっと待って、そろそろミスが多くなってきた。あ、こう、あー、やばい。こう同時にさ、赤ピンが来るやつ、むずくない？一瞬ずれてるやつ。やばい、苦しい苦しい言ってるわ。うわー、よしよし。やばいな、これ。あ、あ、危ない。あー、すごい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 。お、あー、やばいやばい。すごいすごい。今、なんでも、コンボは一応続いてるわ。お、難しいな。ゆっくりな曲だからちょっと舐めてたわ。いや、もう一回来る、もしかして。苦しいのところもう一回来るでしょこれ。いや、今の独特な譜面あるとテンション上がるな。いや、来た、やばいぞ。
おー、てか、よし、10本指でよかった。ヤクザとかなってたらこれ譜面打てないでしょ。あの、親指けじめとか言ってたらなくなっちゃうから。あー、ぶねー。よし、今回 iPad でやってるからね、10本指も余裕っていう感じよ。今回どう？いや、これでも B 言ってねえのか。うわ、ミクが褒めてくれる。モチベ上がるわ。じゃあ最後に一番難しい曲言ってみる？難易度マスター、一番難しい難易度だよね。僕が遊べる限り一番難しい難易度だわ。フォイ、フォイって聞くとさ、ハリーポッター出てくるんだよな。お、あ、でもちょっといけそうな感じ悪くない？このテンポだとちょっと譜面はちっちゃいけど。ででお、いいねいいねね。あ、あ、でもまあいけるいける。いや、でもちょっと食らっちゃったな。あ、難しいわ、ごめん。余裕そうと思ったけどそんなことなかったわ。うお、本気出してきた。これサビまでいけねえかもしれん。サビまで無理だ。なんとか持ちか答えろ。くー、あ、でも結局このパートはいけそう。え、でもなんかミスってる。え、うまくいかない。なんでだなんでだ。あ、でも55ちょくちょくミスってんのか僕。やばい、体力が。なんとか耐えてくれ。あー、ダメだ。むずすぎる。うっせーわ。いや、これもちょっと難易度高いだろ、設定。叫ぶシーンのところまでいけないかもしれない。トゥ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 。オッケー、あ、でも、譜面がちょっとでけえわ。でかいとね、多少押す場所間違えても許してくれるっていう、ありがた設計だから助かるんだけど。やばい。長押しとピン、羽を同時に食んな。ちょっとクリアするために真面目にやるわ、本気で。はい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 。あ、くそ、やばいやばい。中押しとピン同時に来ないでくれ。OK、 リズムを肌で感じろ。 OK。 なんでだこれ。ここむずい、ここむずい、やめてくれ。あ、叫びのところまで行きたい、せめて。あはは、あー、聞けなかったな、あーのところ。くー、動体視力足りなかったか。スプラトゥーンで反射神経鍛えたんだけどな。マスタークリアできるように鍛錬します。シクスターゲートスタートレール。いやいや、ミロシュってことで今回はゆるふわメルヘンなゲームやっていくわ。この間初ミクのゲームやったんだけど、このゲームも面白いよってことで、一体どんなゲームなのか。まずこの時点で可愛いよな。トラベルモード、宇宙みたいな感じだな。宇宙を基盤にしたゲームなのかな。いいね、フォントから全部可愛いじゃん。音ゲーな。あー、なるほどね。うおー、待って、いきなりもうチュートリアルも何もないんだ。始まった。もう早速やろうぜ。どれにしよっか。知ってる曲とかがいいな。なんか分かりやすい曲ない？ボカロとかアニソンとか。あ、これ知ってる、これ知ってる。これ YouTube で聞いたことある。ノリノリの曲なんだよね。うお、なんだ、うお、びっくりした。そんなロード画面なんだ。発信準備完了。かわいいね。やっぱ宇宙なのか。発信準備していく。無事演奏して地球に帰りたい。任せろ、スプラで鍛えたな。動体視力っていうのがあるんだよ。おー、待って。後ろのムービーちゃんといるわ。あの猫ちゃんが。あはは、すごそう。いいね。待って。ごめんみんな、これ。クソむずいわ。なんだこれ。うわ、これわかるかな、あのボタン、下のボタンのマークがあるんだけど、それをプロコンにも押してんだけどさ、クソ難しいわ。気持ち悪い。やだやだ、むずいむずいむずい。うわ、これ全部のボタン使うわ。マジか。しかもこの紫色はさ、横と Y 同乗しっていう鬼畜仕様で。うわ、待って、今までやってきた音ゲーの中で一番難しいまでもあるぞこれ。譜面はさ、めっちゃゆっくりじゃん。ノーマルモードだし余裕かと思ったらさ、やばい、考えることが多いわ。いやー、難しい。スティックもあって、しかも黄色は横スティックが OK。 左とあと Y と X ボタンと ZL と ZR も使わないといけない。めんどくせえこれ。考えること 多すぎないか。やっぱコンボが全然つかないか。後ろのカラメル君が暴れ狂ってるわこれ。カオスすぎんだろ。曲も難しいし、曲もカオスだ。なんてこった。最初に選ぶ曲じゃなかったのかもしれない。いや、ここは任せろ。徐々に慣れていけ。くそ、曲はゆっくりなの。譜面は簡単なのに、指が言うこと聞かねえ。むずすぎんだろ。で、そもそも音ゲーをさ、パッドでやるのがまず難易度高い気がするんだけど、みんなどう思う？おー、いいね。乗ってきた。ここサビだ、サビ。いいね、後ろの画面がカオスでいいわ。やっぱ可愛いな。おー、やばまったり音ゲーかと思いきや、やってることは、地区系のそれなんだよな。くっそ。この紫、中央の Y と横ボタンが一番難しいわ。X、 なん
クさん目は追いついてんだけど、目はもうむしろ余裕なんだけど、指が追いついてくれない。脳の処理が追いつかない。くっそ、長押しも苦しい。いやこれノーマルでこの難易度だったらハードとマスターいけないんじゃね。じゃあ次ハード行ってみてえな。でも なんかよし、一応クリアだ。次ハード行ってみるか。どうなんだろう、ハードモード今の10倍ぐらい難しいんじゃない。どうそれ言ったな。目的地に到着しました。なんとかたどり着けたわ。危なかったね。キャラが可愛い。なんだこの女の子。ハードで行っちゃいますか。ハードはまだ、ワンチャンいける気がするわ。次、その次の一番難しいマスターは無理な気がするけど。まあ、マッチングしていく。これオフライン A か。東方の曲ね。ここの真ん中のやつで、途中でなんか開くんだよな。今はまだ余裕だけど、途中のサビあたりから真ん中の Y と横の紫が出てくるから、そこ要注意な、みんな。くそ、待って。後ろが、クソ古い映像か。もうそのまま採用してんだな。で、よしよしよし。L ボタンまで、出てきた。この真ん中ボタンがガチでむずい。くそ、真ん中なくても難しいのに。くそ、やばい。ハードダメだ。くそ、難しい。ボタンが、これ全部のプロコンのボタン使うから、考えることが多すぎる。頭の体操だ、これ。音ゲーとかじゃなくて、もはや。くそ、直感的に敵で、この黄色いやつはね、スティックボタン押さないといけないの、これ。あー、なんだ、終わった。なんでだ。あ、ゲームオーバーか。うわ、ハードモード喋ってる場合じゃなかったな。クソムビーは。あ、宇宙船落ちちゃった。やっぱまだ操作に慣れるまでは、あとルールを理解するまでは、まあ、ノーマルかな。ノーマルか。あ、今の曲知ってる。バチクソ水素の音のやつ。この曲も知ってる。これアーケアにあるよな。この曲にしよう。あ、これ、毎回発信準備するのかわいいな。ノーマルはクリアしたね。おー、まんまだ。これ映像流れんのかな？映像クソかっこいいから好きなんだよな。できればあの、雨のやつも流してほしいけど、雨のやつあるかな？よしよし、今んとこノーミスだ。いいね、いいね、いいね。だから、サビに入ると真ん中のやつが出現するかな。今まだキーが4つだけど。あ、来るぞ。あ、まだ来ない。あ、映像あるわ。かっけえ。かっこいい。よしよしよし。やっぱハードモード相当難かったな。ノーマルは全然では。おお、やばいやばい。真ん中が出現してしまった。最悪だ。これ一つ増えるだけで難易度2倍ぐらいになっからな。くそ。あー、待って。真ん中も来た。これ真ん中さえ取れるようになれば多分うまくいくと思うんだけどね。 L ボタンも意外と当ててる。あ、ここからサビだ。あー、またサビだ。真ん中。これ毎回恐怖しないといけないな。だからちょっと演出は可愛いよね。こんな、あ、100万個いってる。いいね。体がちょっと慣れつつあるわ。あ、そんなこと言ってたら、あー、ミスっちゃった。うっそー。いや、100コンボせっかくいったのにな。これ HP ってどこに表示されてんだ？わかんないな。よーい。今回は宇宙船落ちなかったね。お疲れ様でした。めっちゃ褒めてくれるわ。あ、A プラスだ。よっしゃ、でーかーい。何このモード。最初からプレイ。ストーリーモードか。え、ストーリーあんの？音ゲーに。システム、オールグリーン。だから、ノベルゲーみたいなの始まったぞ。ギア、準備完了。いつでも起動できます。こっちも完了。あー、どっちが好き？みんな、双子っぽいな。僕、右の子の方が好きだわ。あ、僕、艦長？あ、僕がこの船の艦長なんだ。ごめんごめん。他のこと考えてたわ。他のこと？何、艦長、考え事するほど暇なの？ああ、いや、そういうわけじゃないんだけど。よし、二人とも、準備はいいか。はい、艦長。うん。確認、アウルスフルーク、発進だ。おー。あ、ストーリーが今始まったわけね。なるほど、こっから音ゲーしてってストーリー進める感じか。あ、早速発進しちゃおうぜ。これ毎回演出作るのいいな。さ、やっていこっかな。艦長の力見せちゃおっかな。まあ、さっき曲ね、ルールは把握してるんで。ほいほいほい。まあ、さ、最初のワンステージなんでね、余裕のよっちゃんよ。ここでもフルコンして、あの二人の弟子二人にちょっといい感じにどやるわ。うわぁ、艦長、さすがですね。さすが艦長、みたいな感じで褒めてもらおうわ。はい、どうよ。どんどん行こうぜ、どんどん。ストーリーも一日で終わらせちゃおっか。第2ステージか、6ステージなんかボスっぽいな、なんか雰囲気。可愛らしい宇宙船やな。お、この映像も見慣れたな。発信完了。おー、強そう。かっこいい曲かな。うー、待って、えぐい。なんでこれ。待って、むずくない？は？2ステージ目だよ。あ、え？
おい、終わっちゃった。なんで今の、むずすぎだろ。ふざけとる。このゲームふざけとる。絶対クリアできない。